パンチで抑えよう。そう。ゆっくりやってください。呼吸をさっきやった合わせる。今度は合わせて呼吸を合わせて呼吸を合わせていく中でどっかで必ず指がこういう体勢になります。どっかで掴める。これ上げてある。ここにいると危ない。キック。後ろ蹴ると。デンジャラス。それでこの人が今度は前へ膝で手でついて前に倒れる。このまま行ってわけ。やっちゃいやっちゃい。